男主没想到眼前的中二男竟然能够把他的幻想变成现实。相変わらず趣味の悪い異能力じゃの。あなたと同じように。わしの異能力が身内に周知であることを思えば。几分钟前，男主刚从异世界回来，就被一群恐怖分子乱枪扫射。幸好小 B 反应够快，及时挡下了子弹。紧接着，男主就找到了躲在房间里的富婆。那些恐怖分子都是富婆的前同事，他们得知富婆为了男主弃暗投明之后，便跑来抓富婆回去。原本富婆打算直接突围，但看到中二男之后，就直接放弃逃跑了。因为中二男就是恐怖分子的首领。中二男为了劝富婆主动投降，直接制造出富婆的分身，然后开始反派的演讲。但男主直接让小 B 把他们传送走，并来到了男主储存金条的仓库。原本只有富婆与男主知晓这个仓库，没想到中二男竟然也来到了仓库。そもそもどうやってこの場所？仲のいい知人が教えてくれたんだよね。やはりそうか。入局以前から通過の関係とか言われ。为了防止男主逃跑，中二男在男主周围制造手榴弹，不过被小 B 轻易化解。今のが爆発物だって知ってた。インターネットは素晴らしい。近いうちにスマホを買いに行かない？気になっている機種があってだな。もう少し危機感を持ったらどうなのじゃ。于是小 B 决定独自解决中二男。紧接着中二男就使出火球术，但被小 B 轻松化解。中二男不信邪，便加大火力，不过也没什么用。见小 B 始终都是一副高高在上的模样，中二男便召唤出他的秘密武器。あれはまさか。ご存知ですか？これまたわしのハマっとったゲームに登場するアイテム。ゲームとかやるタイプなんですね。あれはどういったアイテムなんでしょうか？切りつけた相手の存在を抹消するアイテムじゃ。抹消？これは決まったでしょ。え？こっちの妄想が消えちゃってるの。これって絶対に反射だよね。反則じゃん。最后，中二男也只能服输，并答应不再纠缠富婆。而男主则是让中二男帮富婆向上司证明，他是真的已经弃暗投明，并希望中二男可以替他隐瞒他的实力。中二男虽然不情愿，但也只能答应。解决中二男之后，男主以为可以好好休息，却接到了美女的求助電話。すぐに彼女の局まで来てちょうだい。魔法少女たちから襲撃を受けているの。え？局からヘリを向かわせているわ。それじゃ頼んだわよ。